おはようございます。2018年の6月の14日、朝の5時39分です。よろしくお願いします。おはよはい、おはよう。おはようございます。おはよう。はい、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 おはよう。サリさん、風船20個ありがとう。おはようございます。できるかできないかじゃなくて、やるかやらないかじゃないの。そうそう、アルバイトやったら稼げるわけだから、なんでそんなに配信で20万稼ぐことにこだわってんのかわかんないかな。なんか20万を稼ぐ方法って別にアルバイトでも余裕でできるわけだと思うの。時給1000円とかで1日働いたら8000円でしょ？それを20日やったら16万なわけじゃん。だ、東京だったらさ、全然いい仕事あるわけですよ。なんでその月20万稼ぐっていうのをさ、配信でやろうって思うの？逆に。ハートありがとう。はい、おはよう。ナナシさん、おはよう。で、ねえ、会社にこだわらなくていいんじゃないかなっていう、生きていくために働くわけだから。普通に働いた方がいいと思うよ。まあね、やりたいんだったらいいかもしんないけどね。1日20時間配信3年やったら嫌でも稼ぐようになる。あ、俺も同意見だな。まあまあ。なんで？わ、俺配信好きだからだね。単純に、金を稼ぐっていう目的で配信始めてないから。
まあもちろん仕事になったらいいなっていうのは思いはあったよ。配信で稼ぎたいなっていう思いはあったけど、でも、なんだろう、なんていうのかな、楽して稼ごうとかそういうのじゃなくて、楽しいことを仕事に変えようっていう考え方だったのね、俺は。起きてる時間、全部を働いてるっていうか、全部を楽しいことをやって、で、その楽しい毎日を送りながら、楽しいことをやって稼ぐっていうのが、最高の生き方だと思ったのね。だからまあ、俺はそれで配信を選んだかな。で、ようやくリスナーさんのおかげで食えるようになったから、ありがたいなと思ってるけど。そんな感じかな。好きだったんだよね、配信が。ただ、月20万稼ぐ手段として配信を選ぶっていうのは違うんじゃないかなって思ってるかな。普通に働いた方がいいんじゃないのっていう。俺はその辛いことを仕事にしたくなかったのね。楽しいことだったら続けられるし、人の何倍も努力できるから、努力を努力って思わない、楽しんでるやつが一番強いやつだっていうのは俺の中にあって。で、楽しんでるやつには勝てないんだよね。音楽でも何でもそうだけど。だから楽しめることを仕事にしたいと思った。それがたまたま配信だっただけで。俺は配信で稼ぐことが楽なことだと思ったことは一回もないね、ちなみに。めちゃくちゃ大変だよ。配信で500円いただくこと、1000円いただくことっていうのはすごい大変なことだよ。その1000円ってさ、まあ普通の人って1時間働いているお金なんだよ。で、自分が1時間苦しい思いして働いたのに、それを俺に投げてくれるんだよ。たくみんさん。で、そういう人たちが何回それをやらないといけない？ 20 万稼ぐのに。でしょ？リスナーさんの負担は40万なんだよ。ってことは400発？ 400 発上がって初めて20万いただけるんだよ。自分の働いた1時間、一生懸命働いた1時間を、この人にだったら、喜んでもらいたいなと、400、200発か。いや、400発じゃないの。400発でしょ。400回1ヶ月の間でそれを作れる人間にならないといけないんだよ。配信楽しいね、俺は。そうそう、楽しんでるやつが上手くなるやつだと思ってて。だから目的が稼ぐことだったら他にいっぱいあると思うの。正社員になるとか働くとか。だから、なぜ配信で稼ぎたいのかだよね。楽しめないやつはダメなやつだと思ってるから。そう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 、エネルギーも、むしろ金払ってやってたから赤字だったからね、普通に大変だったよ。だし20万稼ぐっつっても出費も多いかんな、配信やるのって。だから大変だよ、やめた方がいいよ、将来ボロボロになるし。ただ配信しかないだけだから、俺は。
人生最後に残ったのが配信だっていうだけでさ。例えばタクミンは1日どれくらい配信をするの？どれくらい喋るの？その集まってる数字とかじゃなくて、自分がどれくらい何をやってるのかじゃないの？何時間配信して、どんな思いの強さはどれくらいで、そういうのが大事なんじゃないの？やっぱコメントなくても喋んないとコメントもらえないよ。喋んない限り多分アイテム上がんないよ、おそらく。まあ喋んなくてアイテム上がる人もいるけど。なんか簡単なことじゃないよ、結構。周りから人もいなくなるよ。結構ひどい言葉言われるよ。根も葉もない、やってもないこと言われるよ。嘘つきだって言われるよ。過去のことも根掘り葉掘りさらされるんだよ。頑張ってても笑われるよ。それでも20万入らないかもしれないんだよ。いいことばっかりじゃないよ。いい人ばっかり集まらないよ。どうなんだろう。俺はおすすめしない。そんな甘くない。アンチの比率とか興味ないな、全然。わかんねえな。いや、嫉妬なのかどうなのかもわかんないし。一般社会で生きててアンチとか聞いたことねえから。難しいっつうか。なんだろう。やりたきゃやれやいいけど、稼げるか稼げないかわかんないよね。やってみるまで。だから配信をやるかやらないかなんじゃないの。なんか楽して稼ぐ出るって思ってるんだったら結構失礼な話だと思うけど。結構失礼な話だと思うよ。20万の金稼ぐって結構大変だよ。頑張ってみればいいんじゃないかな。ほら、こういう Y 行くでっていう人を捕まえられるかどうかだよ。甘い世界ではないからね。
1ヶ月かかる金額だよ。まあまあ、俺も1ヶ月かかるんじゃん。だいたい20万稼ぐのに、だいたい1ヶ月必死になって働いてっていうか、働いてる感覚ないけど、配信一生懸命やって20万いくかいかないかだね、俺は。そんなもんだよ。まあね、でもラッキーがあって、お金持ちの人がお前の人生ひっくり返してやるって言って一瞬でね100万円稼ぐ人もいるから、まあ、ラッキーはあるかもしんないけど、わからないよね、それは。どうなるのか。
なんか俺思うんだけどさ、何々が気に入らないとか何々が嫌いとか言う人って、多分配信を見に来て嫌いなところを探してるだけだと思うの。で、好きな人ってやっぱその人のどこが好きかを探しに来るから幸せになるんだよね。なんかそんな気がしない？なんかさっきね、狐よくやってて思ったんだけど、嫌いな理由をずーっと探してるように感じた。あ、この人たち、もう何が嫌い、何が好きとか、冷静な判断、冷静に見れてなくて、もう嫌いなところを探しに来る前提で来てるの。だから、もう楽しめないんだな、この人たち、全くっていう。もう何言ってもダメなの、そこなんだよ。言っても無駄。言う意味がない。どの発言もネガティブに捉えるから。すべての発言を。だもう単純に気に入らないんだよ。そういう人間はどうしようもないよな。あ、ありがとうございます。ダンボーさん、花火ありがとう。助かります。ありがとうございます、ダンボーさん。ありがとう。ありがたく頂戴します。いいんだよ、お気持ちだから。投げれる時に投げてくれれば。面白いなーって思ったりとか、楽しかったなーって思ったら、ありがとう。まあでもね、よく言われてんのは、配信のリスナーの流れは3ヶ月って言われてる。3ヶ月でぐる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 回るの。3ヶ月で飽きるんだよな。だから3ヶ月後にかそらないために神経を取り続けないとダメだっていう、そういうサイクルがあるのよ。俺はまあ、なんだろう。こう、よくしてくれるファンの人は幸せになってほしいなとは思うけどね。ああ、しんどいけど、まあそういうもんよ。でもみんなもそうでしょう。3ヶ月でしょう。くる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 入れ替わって。あとはなんだろうな。大好きですっていうほど、
そういうことを言う人ほど3ヶ月後には他にいない。そうそう、おはよう。さ、大好きです。ついてきます。とか、そういう人ほどすぐどっかいなくなるでしょ。まあ信用しない。まず。大前提として全く信用しない。もうなんでかって言ったら、そういう人は絶対離れる人だっていう認識なの。ふーんっていう感じ。もう。あ、こいついなくなるなっていう前提で付き合うね。これはね、もうね、しょうがないんだよ。もう。お前3ヶ月もいないよ。要はね、好きじゃないんだよ。そもそもが。それを言った全員いなくなってるから、俺は違うっていうの。俺は違うって思うの。人間って。棚にあげるの。でも、もう、何ヶ月も見てる人はわかるよ。何ヶ月同じところ張っててごらん。あ、こいついなくなるなってリスナーさんもわかると思う。しかもね、去り際に結構ね、ひどいこと言うからね。去り際に。だ、この前も結構ひどいこと言われたよ。だから、メアリーラブって言ったじゃん。なんか、日雇い労働がお似合いだわとか言って消えてったよ。クソでしょ、こいつ。もう二度と関わんねえわ、メアリーラブとかいうやつ。しかも、狐枠の時に、なんかパフェ添えて、なんか、日雇い労働がお前にはお似合いだわとか言って、捨て台詞入って言ったかんね。クソだなとか思って。俺が何したんだよ。いや、本当だよ。クソでしょ、こいつ。マジで。俺、何かした？何にもしてないよ。本当にひでえやつだなと思って。いや、だから。にはフォロワーにいないよ。だからもう人信用できなくなるでしょ。本当に。なんで俺そんなこと言われないといけないの？いや、ずっと来てないでしょ。アイテムも結構投げてたよ。だいぶ投げてたでしょ。花火とか。じゃあ、なんかメール来たんだけど、なんか、それしかも狐枠では、ね、日雇い労働お似合いだわ、もう見るのやめるわ、つってアイテム投げてんの。メールでは、なんか孫がどうのこうの、つってたよ。ほんと人信用できなくなる、マジで。なんか、孫にこの人何か企んでるって言われましたとか言って、何それとか思って。何にも企んでねえよ。ほんと気持ちを返してほしいよね。ほんとに。いや、だから囲いはアンチになるっていうよりも自分の都合だけで生きてるから。だから俺は囲いなんかいらねえっつってんの。ほんとクソだよ、マジで。いや、マジでね、結構傷つくよ。なんか、よくしてた分。なんで俺そんなこと言われないといけねえんだろうと思って。いや、クソすぎるわ、マジで。人間不信になるよ。あ、50代の人、そうそう。なんか、バレないと思ってんのよ。狐だったら何書いてもいいと思ってんの。だから、みんなが、ええって言うでしょ、そりゃ。いやいや、そんなもうザラだよ。もう、名前あげたらキリがないよ。ミュールもそうでしょ。自分から勝手にリスナー辞めるって言って、テルチャンピンの枠ではあいつは最低とか、ワドを移すなとか。何それでしょ。俺が一体何したんだよっていう。だから、そういうやつらなんだよ。もう病気なんだよ、もう。ほんと。クソだよ、クソ。あったらね、俺ね、唾吐きかけてやろうかと思うもん。マジで、時間返してほしいよね。何もしてないのに、何か、なんか、後ろからぶん殴られた気分だよね、ほんとに。理不尽だよ。理不尽。
マジで傷つくよね。まともな神経じゃやってけないよ、本当に。いや、俺だから、だから人間を信じたくないの。誰も信じない、俺は。信じるのは自分だけって決めてるから。自分だけは絶対に裏切らない。どんなことがあっても自分だけしか俺は信用しない。誰も信用しない。もう一度繰り返すね。俺は俺以外の人間を一生信用しない。分かった?分かった?伝わった?バカなのかな?日本語がわからないのかな?俺は俺以外の人間を信用しない。俺はだから人間が嫌いなの。分かった?何が気違いなの?何がどう気違いなの?俺愛情とか友達とかさ、薄っぺらいの大っ嫌いなんだよ。繰り返したろ。俺は俺以外の人間信用しねえって。どこが何が気違いなんだよ。意味が分かんねえわ。ほら、人を愛するっていうことはただの、欲望だと思ってるから、うん、俺は少なくとも愛のある人間にほとんど会ったことないね、うん、友達とか必要ないと思ってるよ俺は。だからいないじゃん。信用されるような生活、いや別に信じるなっつってんの俺のことを。信じるっつうのはてめえの都合でてめえで勝手に美化してるだけだから、ただ見ろっつってんの、うん、でそこで感じたものが真実だから。信じてくれとか言ったこと一回もねえわ。俺言ったことある?リスナーさんに俺のこと信じてって。もうないよ。ただ見りゃいいじゃん。なんだこいつアキラってやつ、うざ。はいはい。俺は子供も無理だね。うん。俺は子供も無理だわ。期待とかじゃなくて勝手に進行してるんだろ。本当に迷惑なんだ俺。本当に迷惑なの。勝手に想像して、勝手に悪くして、勝手に良くして、勝手に人を傷つくことを言って、自分勝手すぎない?そう思わない?だったら関わってくんなよマジで。うざって本当に。だからすげえとか言ってるやつら信じない方がいいよ。本当に。
俺もう飯は食ったね。おはよう。元気だよ。トレーニングきついっすね。楽しいっすよ。でもそのすごいっすね。あのカズーンさんに今教えてもらってるんだけど、楽しいっすね。楽しいっす。まあまあ頑張ってるよ。うん、練習は頑張ってますよ。怒ったらみんな怖いでしょ。みんな怖いよ、怒ったら。でもね、強い人は優しい人ばっかりだよ。心が強い人間は体が強い人間、あ、まあ、体が強い人間じゃねえな。体強いけどクズみたいなやついっぱいいるからな。心が強い人はみんな優しいよ。理不尽に怒ったりしないよ。うん、勝つためにやってますからね。
ああ、泣き兄さんの練習。ああ、毎日通ってんなって感じかな。単純に。2ヶ月目って感じ。毎日通ってて、全くズブのド素人から2ヶ月目って感じ。多分当たってると思う。3ヶ月はやってないと思うね。で、思ってたよりもパンチが強かった。いや、もらったらやばいよ。もらったらやばい。ただ意外だったのは足使ってないなっていう。ファイターなのね、スタイルが。で、ストレートが綺麗だった。ワンツーが。特にジャブ。だからね、徹底してもうワンツーやってるっていう感じ。フックとアッパーは打ててなかったね。ゴリラパンチの方がやりやすい、正直。もらわないよ。多分もらったら多分、一発で終わるぐらいの破壊力はあるね。俺よりパンチ力はあるね、正直。あ、それが感想かな。あとは、まあ、でけえと思ったね。身長が高えなっていうの、体重もずっしりしてるから、まあ、重てえなっていう。まあ、普通にボクシングやってる人だったら、10階級差だったらやらないもん。どう考えても。10階級差でやらない。やらせないよ。ドルさんより身長高いね。ドルさんより余裕で高い。昨日の配信なんかだって、ミットとかめちゃめちゃでかかったよ。やりにくいとかいうレベルじゃなくて、でかすぎるよね。普通にやっちゃダメな相手だよ。ボクシングルールだったら。小さいやつが喧嘩に負けるってこともないもんね。いやー、それは本気で言ってんのかっていう感じがするけどな。いや、ありえないでしょ。体重でかいやつが勝ってるでしょ、喧嘩も。小さいやつが勝つパターンは相当技術がある場合だね。っていうかね、まずね、ボクシングと喧嘩を同列に並べてる時点で俺は意味がわかんない。だってパンチ力は10キロ違って、10キロ、例えば5キロのダンベル両方持ってパンチぶん回してごらん。どんだけ違うかわかるよ。だって体重がパンチ力なんだから。そこに運動が加わるわけだから。10キロのダンベル持って殴ってみりゃいいじゃん、人のこと。壁でもいいし。
スピード、タイミングと手数を意識したら、正直言うよ。正直言うよ。うまいかどうかで言ったら俺の方がうまい。それはもう絶対。誰がどう見ても。強いかどうかじゃないの。うまいかどうかな。うまいかどうかで言ったら俺の方がうまいよ。それはそうでしょう。ただ強さっていうのはまた別だと思ってるね。まあそれは素人目で見てもそうだと思うよ。いや、和道の方がうまいでしょうっていう。だから勝負の要因って、あと精神面とフィジカル面が加わる心技体だから、うまいっていうのは技でしょう。で、俺はそんなにうまくないよ。直樹兄さんと比べたらだよ。だからまあ練習やっててよかったなと思う。いや、まあ嬉しいよ、田中。まあ、プレッシャーはあるね、ペヤングさん、正直。鼻つぶれたらね、心が折れるんじゃなくて、呼吸ができないの。呼吸。だから、心拍の問題なんだよ。いつからお前練習してんだよ。お前っていうのやめてくんね。慣れ慣れしくないっすか、ペヤングさん。人間関係できてましたっけ？試合、まあ怖いは怖いよな。ただ今回は多分向こうの方が怖いと思うよ。冷静に俺のパンチ見て、相手の方がビビるでしょ。速いしコンパクトで強打だよ。NG ワード。次、ブロックだこいつ。捨てアカだし。手垢だね。試合の期間の長さ、顎はね、遠いんだよね。もう身長差がありすぎて。練習期間の長さ、前試合経験でお前の方が圧倒的。お前っていうのやめてくんね。日本語通じねえやつか。ハンデもらってるって何？ハンデなんかもらってねえけど俺。契約決まったの同時だけど、契約後に俺ジム行ったんだけど、ハンデなんかもらってねえよ。一生懸命積み重ねてきたんだよ。何なんだよ、ハンデって。ふざけんじゃねえよ。試合の経験も練習期間も長さも俺が積み重ねたもんだよ。ハンデじゃねえだろ、そんなもん。ハンデの意味分かってんのかよ。
練習なんて寝てないよ。寝てない、寝てない。花火もらいに来たの、花火。最低ね、やっぱ1日1万ぐらい稼がねえと生活できないから、14万ぐらい今現時点でないと焦るから、あと5万ぐらい稼がないと、少しでも埋めないとどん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 開いていくから。寝れないよ、本当に寝れない。もう布団入ってからベッドの上6時間とかザラだもん。頭の中もう夢の中とシミュレーションもほんとそうだね。目つぶったらっつうか、意識したらなんかあれだし。でもね、今年はね、勝つ夢ばっかりしか見てない。負ける夢見てないんだよね。勝つ夢ばっかりなんだよね。まあ実結ぶかな、どうだろうね。俺はワクワクしてるから、もう明日でも全然構わないし、今日でも構わないよ。前回はもう負ける夢とかうなされる夢ばっかりだった。ひたすらうなされてたけど、今回勝つ夢ばっかりだね。勝ち名乗りまで綺麗に浮かぶもん。インタビューしてる自分も、マイク持ってる自分まで見える。多分練習量なんだろうけど、叫んでるね。勝った後の瞬間はひたすら雄たけび上げてる。おはよう。俺は笑った。俺は正直絶対勝つって言われて笑った。正直ね。ああ何パーマン仕上がってる。ぶっちゃけて言うと、捨て頃サインした時の今の俺で言ったら200パーだね。これはマジな話。捨て頃サインした時にここまで仕上げたら100パーだなと思ってる自分がいるんだったら、今の俺は200パーだね。これを300パーにしたいね。直樹兄さん90、あ違う90ね、82って言ってるけどもっと重たいと思う。本人82キロって言ってたけど絶対もっと重たい。去年の末ぐらいじゃないの。軽量あるけどないようなもんだよ。
10キロ体重離れてたらハンデ入れますって言ってんだもん。意味がわかんねえ。契約違反だろ、そんなもん。いや、別に嫌じゃないよ。勝つつもりでやんのなんか当たり前なんだから。いや、そうそうそう。80キロに向こうは契約書にそうサインしたはずなんだよ。なんで仕上げてこねえんだよ。ふざけんじゃねえよ。なんだ、接待か？捨て頃の契約書どこだ？ 80 キロから70キロって書いてあったじゃねえかよ。俺75まで上げたんだぞ。フリーなんの分かってて。今更何が10キロ差だったらハンデねえだよ。契約ぐらい守れよ。契約ぐらい。今更話変えてんだぜ。便所。ふざけんじゃねえよ、マジで。10キロ差なんてありえねえだろ。どうなんだよ、本当に。なんで話が変わるんだよ。いや、めちゃめちゃ重てえよ。10キロ差までだったらアマチュアの試合なんでって最初っから言えよ、じゃあ。契約の段階で。いや、契約は守ってほしいよね。俺は便所太郎さんが悪いでしょう、どう考えても。仕上げてこない方も仕上げてこない方だけど。うるせえな、何なんだよ。他行け。だって。普通試合に出させねえだろ、契約違反してくる人間。まあ3キロぐらいは許容範囲、全然公式でも3キロぐらいだったら許容範囲。ただ3キロ超えたら階級別でしょ。まあでも本人が飲み込んだならいいんじゃないの。それで。
なんで頑張ってるやつが損しなきゃいけないんだよ。ふざけんじゃねえよ。体重ぐらい落としてこいよ。マナーだろ。俺は75。もうぴったり仕上げてる。要は、70キロから80キロっていう契約内容だったから。ぴったり仕上げたよ、俺は。契約書どこ行ったんだろう。捨て頃の契約書。太ったよ。7キロも増量したよ、今回の試合のために。ジーパンもバツバツで嫌なんだよ。痩せるよ、この後。スタイル悪いしよ、顔もアンパンマンみてえだしよ。こんな格好悪いの嫌だよ。配信者だよ俺。こんだけ増量したんだから。な、身長は別に文句ないよ。俺はサインしたわけだから。まああと2キロ落としたらいいんだよ、向こうが。スパーだからさ、スパーはスパー、本番は本番。本番勝たなきゃ何の意味もないんだ。むしろ練習なんかしなくてもいいんだよ。本番勝っちゃいいんだよ。本番勝ったやつが正義なの。練習やってますとかいらないんだよ。僕うまいですとかもいらない。勝ったやつが正義なんだよ。勝ったやつが正しいんだよ。家庭なんか誰も評価しないから。負けたら叩かれるん。勝つやつ以外は認めらんないんだよ。世の中見てみろよ。カズ軍曹強いよ。めちゃくちゃ体格恵まれてるよ。バネが半端じゃないし、若いしね。すごい強いよ。まあだから俺はああいうのは羨ましいよな、正直。カズ軍曹みたいに恵まれてるの、ヒカル君みたいに恵まれてるのは羨ましいよね。なんかキラキラしてて。
まあモテるだろうな、ああいう性格もさっぱりしてて。何やっても嫌われんだから。俺ね、そう、顎顎関節症って言って、こっちの顎顔ずれてるでしょ。顔面ぐっちゃぐちゃにされてんの、2回。だから顎関節、しかも今、スパーリングで顎打たれてるから顎関節症持ってんの。顔面骨折して自然治癒だけど、鼻のここの根元の骨もぐちゃぐちゃになって、傷だらけだよ。その顔面ぐちゃった時にここに傷あるし、バッサリ切れて、ここにも傷あるし、鼻も何回も曲がってるし。喧嘩なんかしたことないよ、俺は。理不尽な暴力だよ。なんでそんなボコボコなの、初見。知らない、俺が聞きたいよ。いや、金がなかったから放置したよ。整形外科行ってくださいって言ったけど。だからこんな変な鼻になっちゃったんだよ。自然治癒だよ。めちゃめちゃ曲がってるよ、鼻。ライトでしょ。まっすぐ向くとこっち側向いてるでしょ。めちゃめちゃ曲がってるじゃん。
唇もね、ここばっかり言ってるよ。ざっくり言ってるよ。ひげで隠してるが、ここまで言ってるぞ。ばっかり言ったもん。おはよう。寝てないよ、寝てないよ。一回砕かないともうくっついちゃってるから無理だろうな。だから削るとかもう本当整形手術になると思うよ、やるんだったら。大工事だよ、まあ、男だからそんな鼻曲がってるぐらいじゃなんともないからいいけど、ただ理不尽な暴力は許せねえよな。そうそう、再骨折だね。それかもう削るか、がっつりその整形手術するかだよ。大変だね。あ、まあまあまあ、痛みは地獄だよな、本当にな。そりゃそうでしょう。やばいよ。
なんで払うもん払わねえって。何の話だよ。何の話だよ。なんだてめえ。何の話だよ。払うもん払わねえってよ。おい。01さん、配信者なんかな、リスナーさんってイメージだけど、なんで？ワンパン？なんでそんなこと言うんだろう。よくわかんねえな。普通にここでコメント結構書いてたけどね。まあよくわかんないね。うん。ワンパンも何もね、捨て頃に上がる資格がない人が何言っても無駄でしょ。だったら捨て頃3で指名すりゃいいんじゃねえって思うけど、まあいいんじゃん、別に絡みないし、うん、で、過疎生主が出れ、集客力のない過疎生主は出れないでしょ。だって俺、リスナーって認識だもん。だ5人とか6人とかしか集まんない人でしょ、どうせ。まあ、俺の首取りたい人いっぱいいるんだろうけど、集客、金になんなかったら、集客になんなかったら、組まれないだろ。ワンパンの以前の問題でしょ。でしょ？閲覧中とかでしょ？その前にやることあんじゃないのって感じだよな。まあワンパンなのは別に構わないけど。
何なんだろうね。いや、ここで何回かコメント打ったっていう認識の人だね、俺は。まあいいんじゃん、ほっといて。いや、やっちゃいましょうっつうか、俺関係ねえっつうか、なんだろう、興味がねえわ。暇じゃねえんだよ。コレリスの彼女がおったから。コレリス？やっちゃいましょうとかじゃなくて、なんか別に、喧嘩が強いんだったら、喧嘩すればいいんじゃねえと思うけど、勝手にやってほしいよね。01結構コメント打ってたけど、2、3回打ってたよ。ドレさん、ヒカルさん、クモンリュー、余裕？まあ余裕なんじゃないの。まあ、いいんじゃない。おはよう、アライス。まあ、わかんないよね。ほっといていいよ。俺関係ないもん。はい、けんためおはよう、わたつ。おはよねえ、普通に強いよね。いや、相手にしないでしょ。どかその売名でしょ。おい、ゆうさん、まだつ。
いや、ドレさん強いよ、普通に。ドレさん普通に強いよ。うん、じゃあ俺の負けでいいよ。知らない。会ったこともないし、見たこともないし、ここで2、3回コメント書いてる人っていう認識だから分かんないよ。知らない人だもん、俺からすると。会ったことも見たこともない人にワンパンとか言われたもんね。いや、だから会ったことないから分かんないよ。どんな人なのかもしんないし。いくつなのか何なのかも分かんないもん。いや、喧嘩自慢でしょ？強いんじゃないの？ドレさんワンパンで余裕っつってんだから。え、ふわっちの配信者なの？ええー。いや、ねえ、金になんないでしょ。誰が見たいと思う？ 誰も興味ないでしょ。筋肉痛やばそうだな、これ明日。おはようニンニ、おはよお、地震だ。珍しい。地震でしょう。多分コメントで流れるな、地震って。震度1ぐらい、2ぐらい。1ぐらいか。小さかったね。揺れたね。揺れたね。東京1ぐらいだよね、多分ね。
珍しいな。東京って地震全然ないよね。成田すげえ地震多かったから、3、4ヶ月に1回あったかんね。今あったね、東京。揺れたね。軽く。グラグラっと。グラグラグラって。ありがとう、ニンニン。花火ありがとう。ワドのファン。もう長いもんね、ニンニンもね。ありがとうね。怖い、和藤さん。おっさん。おっさんが怖がってるコメントとかもうマジもう息なんだけど。ああ、北西部か、やっぱり。千葉多いんだよ。千葉多いね、北西部。おはよう。成田は地震ばっかりだと思う。震度4とかザラだったもんね。ああ、今でっかいの来たね、みたいな。おはよう、解放。おはよう。いやいや、寝てないよ、あれから。あれから寝てない。ずっと起きてんだ。疲れてるけど配信しないとさ。天下ちゃん、おはよう。朝早いね。寝てないよ。アドレナリン出まくりだね。やばいよ。あ、ちらっと昨日見たんだ。あ、ライも女なんだ。デカマなんだね。そうだね、寝れるときに寝るよ。ああ、今回も北西部だ。東京で震度4で大揺れでしょ？なんか東日本大震災の時震度4って言ってたけど、それでパニック状態だもんね。成田なんかザラだよ、本当に。成田が震度6とかだったかな。えぐかったよ、震度6。何これ、この世の終わりだと思ったもんね、本当に。震度6は本当にえぐい。
マジで、映画かと思ったもん。あ、日本沈没するって思った。6で。震度6強だったのかな、成田。ブワーって揺れるじゃん。あ、ギャーって聞こえて、あ、終わりだと思って。で、走って逃げて、知り合いの店へ行って、テレビつけたら、東日本全部が津波警報だよ。あ、終わるんだって思ったもん。その時はだから、友達がね、携帯電話を契約するって言って、国道沿いのソフトバンクだかなんだかにいて、俺は外にいたの、道路に。で、こう、坂になってる、日本の国道なんだけど、まっすぐの。うわーって。で、その横に、こう、なんか小さい商店があるって感じの、駅前の、田舎の駅前の商店があるって感じなんだけど、揺れた瞬間、道路がこうやってうねるの。こうやって。竜みたいに。で、車がビービービーみたいな。で、横から、バリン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 って言って、ギャーってもう、本当にバリンバリンって、要はなんつうの、入り口の扉がバリンバリン割れて、四方から女の人がギャーっつって全員外出て、でその揺れが収まんなくて水道管が破裂して、パーって水が噴き出してんの、道路の横から。地獄絵図だよ本当に。ただの地獄絵図、もう映画みたいだよ。ビービーって車みんなクラクション鳴らしながら、道はうねってぐるぐぐいぐい、ほんとこんなうねるんだよ。でバリンバリン聞こえて、ギャーだよ。笑ったもん本当に。で友達がソフトバンクショップに一人で座ってんの。お前何やってんのっつって、いや契約って言ってるから、いや契約じゃなくて今大災害起こってるから逃げよっつって、でおーんっつって、で店員さんに引きずられて、二人で出てくださいお客様みたいな、なんでみたいな、契約はみたいな、うるせえわっつって、でその駅前に知り合いのキャバクラのオーナーがいたから、とりあえずそこ行ってみっかって言ったら、オーナーがいて、ちょうどでテレビつけたら津波警報全部日本みたいな、なんだそれみたいな。でその時満喫でバイトやってたんだけど、満喫の棚全部もう床、膝上ぐらい、ももぐらいまでの高さまで通路に全部漫画。うわっと思って。でもその日から、店止めて、で、何？無理やり出勤して、人が足りないって言うから、まあシフトどころじゃないよね。で、漫画を直すっていう作業を、どれくらいやったかな？ 3 日4日ぐらいもう漫画直す作業。で、その日に夜とか外国人とか来て、で、今閉店なんですよ、つったら外国人が怒鳴って、今日本がどういう状況か分かってんの？つって、止められないってどういうこと？って言われて、で、まあ、こいつ言う通りだわ、つって、もう本当寝る場所ないよ、つって、ソファーでいいの？って言って、いいって言うから、止めてあげて。で、その夜中ぐらい俺また本棚片してたんだけど、おばあさんとか車で福島から来たとか茨城から来たとか、要はもう東京に来るのよ、車で逃げてきたっつって、で止めてください、助けてくださいって言うから、でも店長がダメだって断ってたけど、そのもうこれもうしょうないよって、もう何組も来てるから、もう黙ってさっつって、本社に黙ってもうただで止めてあげようっつって、もう営業もできないしっつって、もうジュースとかそれどころじゃないから、だからそれただで何組か5組ぐらい止めて、うん、ホテルもいっぱい、成田の時点でホテルいっぱいで、満喫も2、3店舗しかないから、もう寝るだけっていう状態、もう何も提供できませんよっていう、それでもう黙ってもらって、うん、そんな状況だったね。でその後っていうのが、もう本当にこれ嘘じゃなくて、どれくらいだったろう、3分に1回揺れてたよね。その後3分に1回震度3とか震度4とか、そのクラスが3分に1回ずっと1ヶ月間揺れてんの。これ本当だよね、ちとね、千葉の人だったら本当だよっていうはずの、ずーっと1ヶ月間2ヶ月間ぐらい揺れてんの。そう、もうだからずっと怯えてたもん、ばあちゃん。怖い怖いっつって。
この世の終わりだっつって。感覚ほんとずっと揺れてるからな。いつ来るんだ、すごいよな。3分おきにずっと警報鳴るんだよ。もうだから警報の感覚狂ってたもんね。うるせえなーみたいな。プープープーみたいな。あ、もうわかんなくなってたよね。ずっと揺れてるから。寝てる時も何してる時もずっと揺れてんの。ドーンとか、グラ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 とか、ドーンって。まあ日本に、いや怖いっつうか、もうなんか後半慣れたね。またかみたいな。震度4で飯食えたもんね、普通に。もうなんか1ヶ月もすると慣れる。もうダメな時ダメだねっつって。まあしょうがないよな。死ぬ時は死ぬしかねえもんな。ああ、震度4以下スルーね。まあ、4はちょっとでかいから、おって感じか。あ、いや、4でももう慣れてたな。あ、4だな、みたいな感じだったよね。たまにでっかいとんでもないの来んの。5、6はでかいのよ、とにかく。4はやっぱでかいな、まあまあ、ぐらいだけど、ドーンみたいな、グワーみたいな。あ、やばいやばいやばい、棚棚みたいな。こんな感じだよね。はいはい、棚棚棚みんな、みたいな。はい、棚棚、はい、逃げて逃げてばあちゃん、みたいな。で、ばあちゃんが絶叫、みたいな。棚怖いよね。あ、停電ならなかったんだ。なったよ、計画停電、俺。なったなった。で、東京は、なんか歩いて帰ったんだよね、みんな、山手線とか。だから横浜まで歩いて帰ったとかザラにいたもんね。みんな歩いて帰る。で、電波もつながんなかったんだっけ？東京は電波つながらなかったとか、混線したのか。2時間3時間後ぐらいに電話つながったんだよね。まあ気にするので4だよね、やっぱ。まあでも4もまあ大丈夫かみたいな。5はやばい。東京で5はでかいよね。いや、立てないでしょ。6と5の差すごいよ。6強えぐいよ。6はえぐい。本当にただただ日本が終わりだって思う。日本っていうかね、地球が割れたんじゃねえかって思うもん。まあそうだよな。プレートが移動してバッカン行ってるわけだから。そうなるわな。お花火ありがとうございます。ありがとうございます。すげえ、大花火とか久々見たよ。計画停電中、バイト、レジ書き、電卓計算。ああ。天変地異だよな。かと思ったっつうか、天変地異だからね。ああ、ロードバイク。はいはいはい。そうなんだ。
ああ、メイドさん、俺にも言ってたね。で、あ、プロモーターがそういうことどうなんだろうね。プロモーターがそれ言っていいの？プロモーターのところ。プロモーターがさ、出場する、契約する選手にそれ言ってどうなのって思うけど。どう思う？ダメじゃね？いや、信じるとかやめて。クソうぜえわ。信じるとかやだ、俺。裏切られたって言うから、信じるやつ。あ、俺が弱いから。うん。あ、そう。だったら弱いやつ出さなきゃいいんじゃないの。思いとかじゃなくて信じるとか、お前宗教じゃねえから、うん、信じないといけないと成り立たない関係とかクソめんどくせえわ、いいこと言うね、ミルル。男同士の本気の戦いならどっちでもいいんじゃない？って。かっこいいこと言うね。まあ、鮫島さん来なかったら、まあ、セコンドなしで。うん。鮫島さん来なかったらしょうがないでしょ。まあ、俺は先輩だから何も言えんよ。先輩には。いや、結果が全てだよって、嫌が意味が分かんないんだけど、俺も結果が全てだと思うんだけど。いや、俺も同意見なの。結果が全てだと思うの。いやっていう使い方って、俺が言ったことに対して、いや違くてっていう意味でしょ。そうじゃないよって意味でしょ。俺も結果が全てだと思ってるから。あのさ、負けると思ってんだったら直樹兄さんの枠行けよ。うん、そうじゃねえの。ここです、ここにいる意味があんの？負けてほしいと思ってんだったら、直樹兄さんを応援するべきなんじゃないの？バカなの？
いや、全部矛盾してないけど、バカなの。すべてにおいて矛盾してないけど。まあ、バカにはわかんねえだろうな。初戦負けって何？初戦とかないけど。初戦しかないけど。トーナメント制じゃねえから。バカばっかりだな、ほんと。頭空いてんな。アンチってこのレベルの人たちだからね。みんな恥ずかしいからね。日本語わからない人たちだから。しょうがないよ、これ。1回戦勝つように頑張るわ 1回戦勝ち上がるように頑張るわ あ、ドラクエ、ドラクエ。キラーマシンさまようよ、ロイだね。あ、そうなんだ。偶然見たんだ、直樹兄さん。うーん。直樹兄さん見て、ダイエットメニューめちゃめちゃ食べてた。まあ、運動したら腹減るからな。
なんか、元気だね。元気だね。連戦で便所とも戦うって本当ですか？あ、ごめん、契約のことは言えない。スケさん、ごめん。契約のことは言えないです。誰から聞いたの、それ。誰から聞いたの？誰から聞いたのかだけ教えて。誰から聞いた？それ。なんで書かねえんだよ。誰から聞いた？いやいや、なんでさ、自分が質問しといて俺の質問には答えねえのかよ。どういうことだよ。卑怯だろ。なんで俺の質問には答えないで死活すんの、お前。どういうこと？誰から聞いたのか言えっつってんだよ。花火ありがとう。なんで言わねえんだよ。ありがとうございます。あれはね、プロの写真家の方に撮ってもらったんですよ。いつぐらいだったかな。あれすごく気に入ってますね。すごいよね、こんな不細工な男が 写り良くなるでしょう。なかなかかっこいいよね。ツイッターに上げてる写真は全部プロに撮ってもらいましたね。恥ずかしかったですよ。
ありがとう、チャンメグ。頑張れ。OL さんかな？あ、全然いいんじゃないですか？はいはい。僕は別に見ず知らずの人と、ボクシングするとか興味ないんで、頑張って。いってらっしゃい。あ、どうでもいいっすね。あなたに関心はないので。花火、そうだな。もうちょい花火いただけるぐらいまで頑張ろうかな。わかんねえ。なんで？花火そうだね。まあ、霧よくあと7発ぐらい上がったら嬉しいかなとか思って、そしたら寝ようかな。なんかあった？配信の肉。あ、そうですか。はい。全然構いませんよ。別に僕はあなたに関心がないんで、会うこともなければ触れ合うこともないだろうし、あなたの人生に全く興味ないんで、いいんじゃないですか。他人なんで。ああ、今仕事してんだ。そっかそっか。まあまあ、いいんじゃん。俺が配信終わるタイミングぐらいで。ちょうどいいんじゃない？別に僕格闘家ではないんで、はい、あなたには関係ないことなんで、僕の腕の太さは。どうぞ鏡でも見て俺の腕ふてーってやっててください。はい、おはよう、わたあめ。昨日ありがとね。すげえ助かったよ。眠かったのにありがとね、わたあめ。なんだろうね、けんたんめんね。気持ち悪いよね。僕はゲイの人とか、バイセクシャルの人とか、性同一性障害で悩んでる人を、偏見はないので、別に。二丁目にたくさんいますよとか、そういう。まあまあ、レイシストなんでしょうね、あなたは。差別主義者の方ですか？はい、ワトツ、トモさんいらっしゃい。僕は知り合いに、性同一性障害とかゲイの人いますけど、あなたよりは少なくともいい人っすね。別に偏見はないです。あ、そうなんですか。クソみたいな人間もいるんですね。いやー、めちゃめちゃ助かるよ、渡辺さん。ありがとう。助かったよ。走り始めであと1分って書かれたから。ええー、と思って。昨日超笑ったよ。走り始めで誰が書いてくれたんだっけな、金魚鉢だったかな、ちょっと誰か忘れちゃったんだけど、誰か頼むねっつったら、走り始めてあと1分って無理だよっつって。はいはい、カッチいらっしゃい。そんな5キロあと1分で走れるわけねえだろうと思って笑ったよね。興味ないっすね。あなたみたいな人間に相談することはありませんから、どっか行ってください。
ねえ、ヒカルくんとのコラボ楽しいよね。まあ、ヒカルくん大好きだから。ヒカルくん気持ちいい人間だからさ。うん、人のこと悪く言わないし。ヒカルくんと一緒にいると楽しいよ。俺もヒカルくん大好き。ハル君と2人でコラボするのどれくらいかな。すげえ楽しかったな。あ、関係ないっすね。やりたくないことで稼ごうと思ってないし、あなたみたいな人間信用できないんで。はい。別に困ってませんから。やりたくないことやって稼ぎたくないんで。風船ありがとう。別に貧乏で結構です。ほっといてください。結構です。貧乏で構わないんで。どっか行ってもらえますか？迷惑なんで。マナー守りましょう。他行ってください。見れる放送が少ないのでとか、どうでもいいんで、他行ってください。他にいっぱいいるんで、ここを見る放送じゃなくて結構です。他行け。てめえの暇つぶしに付き合うつもりねえわ。ねえ、楽しいよね。貧乏でも別にいいよ、俺は。はい、さよなら。もう二度と来んなよ。てめえと絡みたくねえから。おい、カノチン。バカありがとう。あ、これ？これは別。同じメーカーの小銭入れ、財布。財布。コンパクトの財布。こういう財布だね。この真ん中のところに小銭入れられて、で、折りたたんでカードと札が入るっていう。おそれ同じ革の素材だから。そう。この革丈夫だから。うん。これにしたんだ。そう、バッグと同じメーカー、ヘルツって言うんだけど、これでね5000円だったね。
5000円、かわいい、ヘルツっていうメーカー、日本の職人さんが手作りで作ってて、すごく革の質がいいのね。だからもう何十年も持つカバンとか、そういうコンセプトで作ってるメーカーさんで、こういう、これ俺のマイバッグなんだけど、あ、ちょうど今出したね。本革、本革、ここのメーカー革しか使わない、布が一切使わないのね。本革の一点張り全部革だよ、ほら本革、重たいけどね、ちょっとね、だいぶ色も良くなってきたよね。本来の色がこの色なんだ、この色。だいぶ色も良くなってきたでしょ。最初ランドセルっつってバカにされたけど、1年も使うとね、色の深みが出てきて、どんどん黒ずんでいくっていうのかな。これはね、油塗ってないのね、この色だと全部が。だいぶ色変わってきたでしょ。これが経年劣化っていう、これは磨いてるからだね。財布は5000円だね。バッグは高いよ、バッグは高い。そうそう、ポケットに入れて、そうそう、小銭入れ、5000円で本が、渋谷の本店で買えるよ、渋谷の本店で買える。どんどん良くなる、どんどん良くなる。10年後にこう息子に、20年後に息子に譲れるカバンっていうコンセプトは、このカバンは。カードまあまあ5枚ぐらいかな、カードは、カード5枚ぐらい。でもまあ普段ポケットに入れるぐらいだったら、どうせツタヤカード、クレジットカード、銀行カードぐらいじゃん。そんなにいらないでしょ。まあ女の人はね、スーパーのカードとか。バッグは6万、結構可愛くて気に入ってるかな、バッグは6万。もう一生ものだね、このカバンは。一生ものですね。型崩れはまあしづらい方だと思うよ。型崩れはしづらい方だと思うよ。でもまあ使い方が荒かったらね、一応その止めてあるけどね、鉄とかはここに。一応今使ってて型は崩れてないかな。まあでもどうしても皮は沈んでいくから、まあ型崩れも含めて楽しむしかない、綺麗に使うしかないね。ここのメーカーちょっと高い、カバンが本気出してる感じ。柔らかい素材の女性用のリュックサックとかもあるよ、バッグとかポーチとかも。柔らかい革と硬い革の2種類あるから、いろんなのあるから見てみるといい。色はね5色から選べる。であとは限定色って言って、なんかその会社が気に入った革とかブルーとか、あのたまに仕入れてるね、イタリアンレザーとか仕入れて。でも基本的にここのメーカーはこの革自社で作ってるから、柔らかい方が好きなんだ。一生もののカバンで6万だったら安いでしょ。もう6年前ぐらいから欲しかったの、これは。6年前ネットで見つけて、でようやく手に入ったっていう。一生ものだね、もうそのつもりで買ったし。
俺は型崩れしない方がいいかな。体は絞るどころか、僕は体重68キロなんで、もともとが70キロから80キロの契約なんで、体を絞ったらダメなんですよ。だから無理やり増量しましたよ。大変でしたよ。体を絞るっていう作業は僕にはないです。対戦相手は80キロ以上なんで、絞る作業は必要ですけど。まあでもだいぶがたい良くなったとは思いますけどね。以前よりは。体重8キロ増やしたのに、体重8キロ増やしたのに、良くなったって、痩せて見えるって言われますね。68キロからね、76キロまで増やしたから、8キロ増やしたのか。対戦相手は直樹兄さんだね。いや、今はもうジーパンパッツパツ、ベルトもパッツパツ、体もムッチムチだから、70以下に落とさないと、68キロぐらいがちょうどいいね。さすがに今脱いだらやばいよ。体。脱いだら笑うよ、ほんと。ボヨンボヨンだから。さすがに張ってる。また来て、また雨。仕事頑張って。いってらっしゃい。身長はね、俺170だからそんなにチビだよ。風船3色ありがとう。アイテムありがとうね。はい、おはよう。ゆうこさん、おはよう。ひかるくんの方がちょいでかいかな。身長172か3あると思う、ひかるくんは。あんまり変わんないぐらいだけど、俺の方が背低いかな。まあ同じ体型だね。ひかるくん体重いくつって言ってたかな。72キロって言ってたから、俺よりも4キロ。まあ筋肉質だよね、そう考えると。筋肉の方が重たいからね。筋トレやってんのかな。あんまり脂肪が太ってるように見えないもんね。俺の方が脂肪多いね。ヒカル君がっしりしてるよ。細い感じ。テレチャンピオン細いけど、ヒカル君はね、筋肉質って感じ。細いって感じでもないね。ガタイがいいって感じ。細い。細くはねえな。こうムキッとしてるっていうか、どしっとしてるね。顔そんなでかくないよ、ヒカルくん。普通ぐらいだよ。顔はでかくない。顔でかいのはね、金梅さんと石川紀之さんだね。金梅さんがちょうどこれくらいか。ちょうどこれくらいの大きさだね。紀之さんどれくらいだろう。紀之さんこれくらいかな。俺は顔小さいんだよね。顔、もともと小顔なの。だいたい石川紀之さんこれくらいある。いや、本当に本当に。嘘じゃないよ。
今日はもう無理かな。そろそろ寝ようかな。俺そろそろ寝るわ。多分もう今日花火上がんないでしょ。無理だよな。まあいいや、明日頑張るわ。じゃあ皆さんありがとうございました。今から寝るよ。疲れたから。ね、もしよかったらフォローしてね。お疲れ。おやすみ。